日本の南端に位置する沖縄県。かつて琉球王国と呼ばれたこの小さな島は、古くから中国や東南アジア、日本と交易を重ね、多様な文化が交差してきた土地であった。そのような文化の中で生まれた格闘技が空手である。空手は時代と国境を越え、やがて世界中で愛される格闘技となっていく。今回は空手がどのようにして生まれ、そしてどのように世界へ広がっていったのか、その歩みをたどる物語である。9世紀頃、沖縄県がまだ琉球と呼ばれていた時代、アジと呼ばれる有力者たちが各地に現れ、互いに勢力を競い合っていました。こうした争いは長らく続き、その中で武器の扱いや戦いの技術も磨かれていきます。11世紀頃までには、琉球にはすでに何らかの武器を扱う戦闘術が存在していたと考えられています。12世紀末、各地のアジたちがなおも勢力争いを続ける中、やがて一人の人物が頭角を現します。それが春天です。春天は中部地域を中心に勢力を固め、琉球史上最初の王党、春天王党を開きました。これが琉球における最初の王権の誕生とされ、後の琉球王国へとつながる国家的統治体制の始まりとなりました。春天は統治体制を整えるとともに、周辺諸国との交易にも力を入れるようになります。その中でも特に重要だったのが中国王朝明との関係でした。14世紀末になると、琉球は中国との交流をさらに深め、互いに施設や留学生を送り合うようになります。この時期に中国の福建省からの移民が集団で琉球に渡り、那覇に久米村という一つの村を築きます。久米村の人々はその多くが琉球王府の住職を担い、中国との交流をさらに円滑にしていきました。その交流の中で福建省からナンパ武術が伝わり、琉球の地に根付いていきます。やがてこれら中国から伝えられた拳法には琉球独自の工夫が加えられ、トウディと呼ばれる武術として発展していきます。唐から伝わった武術という意味を持つこの東デは、日本本土に伝えられる際に空手と呼称を変え、後に世界中で広く知られる武術となっていきます。琉球国内では19世紀あたりから那覇で発展した空手は那覇デー、首里で伝えられた空手は首里デーと呼ばれ、差別化されていきます。ここで空手とはまた違う琉球に古来から伝わる T という武術について触れてみます。琉球には空手が生まれるはるか昔から T と呼ばれる武術が存在していたと口伝や伝承により伝えられています。しかしそれが実際にどのような武術であったのかは明確ではありません。 T とは琉球の戦国時代に育まれた武器術を含む武術全般を指していたのではないかと考えられています。 T は一般に伝わることはなく、琉球王家にだけ伝わった秘伝武術と言われています。現在 T はその多くが戦争により途絶えたとされていますが、元部ウドゥンデとして元部家によってその系譜が今も大切に受け継がれています。14世紀末、琉球は中国との交易を続ける中で、正式に中国の皇帝から属国とみなされるようになります。これにより琉球王の即位には中国皇帝からの認証である冊封を受けることが慣例となります。冊封とは中国皇帝が周辺諸国の王を正式な王として認める儀式です。これにより琉球は中国との安定した外交と貿易が可能となり、さらに繁栄していきます。15世紀初頭、昭和氏が琉球に割拠していた3つの勢力を統一し、琉球王国を築きます。琉球の統一によって安定した王政が確立されると、琉球には長らく平和な時代が訪れます。
各国との貿易は莫大な利益を生み、琉球は武力による外的防備よりも交易と外交を重視する国家運営に傾いていきました。やがて軍事力は次第に軽視されるようになり、琉球は事実上外敵に対する防備をほとんど持たない状態となっていきます。その隙をついたのが日本の薩摩藩でした。17世紀初頭、薩摩藩は琉球への侵攻を開始し、わずか数ヶ月で王府を制圧します。この時琉球には十分な武器や軍備がほとんどなく、抵抗らしい抵抗もできないまま征服されたと伝えられています。こうして琉球は中国の属国としての体裁を保ちながら、実質は日本の支配下にあるという特異な二重構造を強いられることになります。薩摩藩の支配下では禁武政策が敷かれ、琉球では武器の携帯や所持が制限されるようになります。しかし武術そのものが完全に禁止されたというわけではなかったため、主に首里や那覇の士族階級を中心に護身術としての空手が伝承されていくことになります。その様子は18世紀中頃の記録「南海雑話」にも記されており、琉球の士族が巻藁や石を使って肩骨を鍛える訓練法について触れられています。空手はこのようにして士族社会で洗練されてゆき、後に民間にも広まっていくようになります。19世紀初頭、琉球の空手界に大きな影響を与える人物が現れます。それが松村宗根です。20代の頃より将校王の指南役を務め、中国と薩摩藩へ琉球王の使者としても派遣された有名な武人である。松村は薩摩の剣客伊集院弥七郎から次元流剣術の指南を受け、免許皆伝を取得しています。松村はこれまで首里地方に伝えられた空手に薩摩次元流の利合を取り入れ、より実践的かつ体系的な武術として首里芸を再編成していきます。こうして松村宗根によって再構築された空手は首里の士族たちに伝承され、後に首里芸として発展していきます。一方、那覇には首里とは異なる形で中国南波拳法が伝わり、一部の士族や武術家たちの間で秘伝として受け継がれていました。しかし明治以降になると、それまで門外不出とされていた空手の技法が徐々に一般公開され、那覇芸普及のきっかけを作りました。那覇芸は首里芸よりも中国福建系の武術色が強く、筋骨を鍛える鍛錬法や力を重視した技法、独特の呼吸法が特徴とされています。沖縄の空手は大きく分けて首里芸、那覇芸、泊芸の3系統に分類されます。泊は古くから交易の拠点として栄え、中国との接触も多い地域でした。その交流の中で伝えられた中国拳法は首里や那覇とは異なる形で琉球化され、泊芸として受け継がれていきます。その使い手として特に有名なのが松村耕作です。彼は石を仕込んだ自作の手ぬぐいを武器として日本刀を持つ薩摩武士と対決したという逸話を持つ人物として知られており、この話は泊芸の実践的な技術と胆力を象徴する伝説として今に語り継がれています。19世紀後半、琉球王国はその終焉を迎えることとなります。1879年、日本の明治政府による琉球処分により琉球王国は正式に廃止され、その領土は沖縄県へと改められます。これにより琉球は独立王国から日本の一地方行政区へと姿を変えることになります。王府文化の解体が進む中、琉球武術もまた大きな転換点を迎えていました。この時代に頭角を現したのが糸須暗光である。糸須は首里芸の重鎮である松村と那覇芸の長浜に師事し、その両方の空手を学びましたが、自ら那覇6部首里4部と語るように、糸須の空手は那覇芸寄りだったと言われています。1905年、明治期の沖縄では文部省による教育制度が導入されつつありました。
その中でイトスは空手を体育・徳育の一環として学校教育に取り入れ、空手の基本動作を学校教育向けに体系化し整理します。これにより空手は誰もが学べる体育武術として形を変え、近代空手の礎が築かれました。しかしイトスが生徒や弟子たちに伝えた首里芸は、松村宗根から受け継いだ純粋な首里芸そのものではなく、那覇芸の要素を絡めたものでした。それによって松村が伝えてきた首里芸本来の戦闘理念や身体操作は薄れゆくことになります。このイトスの首里芸の改変に関しては、松村宗根時代の空手を目指す空手家からは批判的な意見が根強く残っていることも事実です。このようにイトス・アンコウという人物は空手の保存と普及に尽力した功労者である一方で、評価と批判の両面で語られる存在でもあるのです。20世紀初頭、琉球の武術である空手は未だ日本本土ではほとんど知られておらず、それが広く認知されるようになった背景には2人の空手家の存在があります。それが本部長貴と船越義鎮である。本部長貴は1870年、琉球王国時代の王家直属の大名家に生まれました。若い頃から松村やイトス、松村など首里芸や泊芸の重鎮たちから空手を学び、それを実践に用いながら技を磨き、やがて沖縄で随一の空手家として知られるようになります。1921年、本部は大阪に渡り守衛の職をしていたが、やがてその名を全国に轟かせるある出来事が起こる。それはロシア人プロボクサーとの一戦でした。その日、本部はたまたま京都に遊びに出かけ、プロボクシングの興行を見ていたが、飛び入り参加ができると知ると、迷うことなく自ら対戦を名乗り上げます。試合は始まり、1ラウンド目は様子を伺う本部でしたが、2ラウンド目には空手の技で相手を一撃で倒してしまいます。この光景は観客に大きな衝撃を与え、当時の週刊誌にも大きく取り上げられたことで、沖縄空手の実践性の高さが日本中に知れ渡ることとなりました。こうして小さな島国で生まれた武術が日本国内で大きな注目を集めるようになったのです。同時期に船越義鎮が異なる形で空手の普及を進めていました。彼は24歳頃から麻戸安康の下で首里芸を学んだとされ、1922年には東京で空手を披露する機会を得ます。彼はこれを機に大学など教育機関を中心に指導を行い、空手を人格形成を目的とした教育的武道として紹介し、1935年には空手という表記を空手へと変更するに至り、より日本文化に適合した空手道として再定義を図ることになるのです。ちなみに空手が空手へと名称を変える少し前の1924年、沖縄空手の新興流派として後に上地流空手の祖となる上地幹文が和歌山で空手の指導を始めます。上地の空手は福建で直接学んだもので、系統としては那覇芸に属しますが、他の沖縄空手に比べて中国南波拳法の特徴を色濃く残していると言える流派です。上地流の特徴としては、指先や足先で突き刺すような突きや蹴りを行うなど、沖縄の空手流派の中でも特に危険な技の多い流派と言えます。この時代、空手は本部長期の実践性と船越義鎮の教育的体系化によって日本本土に根付き、やがて全国へと広がっていきました。しかし順風満帆に見えた空手界にも20世紀半ばに突如として大きな試練が訪れます。1939年、ドイツのポーランド侵攻をきっかけに第二次世界大戦が勃発します。やがて日本も太平洋戦争に突入し、1945年4月1日にはアメリカ軍が沖縄本島に上陸、沖縄戦が始まりました。沖縄は日本本土決戦の前哨戦と位置づけられ、最も激しい地上戦の舞台となります。これにより空手に関する多くの資料や伝承、
そして名のある空手家たちも戦争の混乱の中で命を落とし、貴重な武術的文化が途絶えてしまったのです。しかし皮肉にもこの戦争を契機として空手が世界へと広がっていきます。沖縄を占領し駐留したアメリカ軍は空手に強い関心を持つようになり、その技術を学ぶようになります。彼らは習得した空手をアメリカ本土へ持ち帰り、やがて自国で空手として広く伝えるようになりました。こうして空手は意図せず欧米を中心に世界各地へと広まっていくこととなります。現在世界中で数千万単位の愛好者を持つ武道となった空手の国際化は、この時代の米軍兵士たちの働きが一つの大きなきっかけとなったのです。空手は琉球という土地で多くの文化と交わりながら育まれてきた武術です。世界に広がる中で競技化や多様化が進みましたが、その根底には琉球の人々が大切にしてきた守礼の心が今も息づいています。礼節を重んじ、争いを避け、調和を求めるその精神は空手の本質としてこれからも変わることはないでしょう。